しい男に捨てられました。僕は虐待をされてるんです。どうせ生きていたって意味ないし、僕らは生きることをやめました。もうちょっとだけ生きてればいいことあるよ。何の保証もないのに大丈夫だとか無責任に大人は言うけど、今お前が見えているそう狭い世界が窮屈な殻を破って周りを見て威嚇して悔し泣き叫んで全て思い出になる。笑える思い出に変わる。孤独を感じる日々の中で救われることは悩みの中で、誰かを強く抱きしめたがって誰かに強く愛されたかったんだろう。俺の世界は暗く狭かって冷たい空襲居場所を追われた。生きることに意味がないならいなくなることの方がもっと意味がないことをお前に言いたかった。頑張って生きてればいいことあるよ。なんで俺に相談してこないんだとか無責任に大人は言うけど、今お前が見えているそう狭い世界が窮屈な殻を破って周りを見て威嚇して悔し泣き叫んで全て思い出になる。笑える思い出に変わる。生きたことに嘘をつくのかよ。泣いて泣いて泣きじゃくる夜明けに朝日が、君の明日は君のため誰のために来るの。周りが押し付ける常識は自分自身に問いかけろ。正解はお前だ。自由